じゃあ頑張っていい。おはようございます。どうも皆さんこんにちは、まぶたです。よし、今日ね初めてのソロ撮影。スノボーでやつは疲れているので今日は僕一人でやりたいと思います。だからそっから声出すな。で今回は目を開けたままくしゃみができない。絶対俺くしゃみ好きなやつだと思われたよ。目を開いたままくしゃみをすると目玉が飛び出すって本当ですか？え、本当だよ。目開けたままやると目玉が飛び出ると。いやしっかり目閉じちゃったわ。できない。来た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 。あ、ここに来てくしゃみが出ないっていう事件が起きたんだけど。来た来た来た。何してん目が乾く。んの？いい。おはようございます。どうもこんにちは。皆さんこんばんは。かじんちです。あ、来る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 ね。これで目出ちゃったらどうしよう。救急車すぐ呼んでね。